い、皆さんこんにちは。私たちはハイエースで車中泊しながら日本一周を目指す夫婦です。今回の動画では島根県隠岐諸島を巡ります。隠岐諸島とは島根県本土からフェリーで約2時間、知夫里島、中之島、西之島、隠岐之島の4島からなる諸島です。私たちは愛車のゴードンミラーで車中泊しながら4泊5日かけて4島すべての島々を巡ります。隠岐諸島の雄大な自然と人々との温かい出会いにあふれた離島旅、どうぞお楽しみください。はい、皆さんこんにちは。こんにちは。本日は西之島に移動します、はい。昨日ね、移動する予定だったんですけど、急遽ね、キャンプ場が取れなかったということで中之島で車中泊しました、で西之島ではね、宿取ってないので、その次の隠岐之島にね、今日中に移動するような感じです。まあ夕方には移動だね。そうですね、はい。西之島はね、本当にね、私は結構隠岐諸島の中ではね、一番くらいね、楽しみにしてた場所で、チブリの人たちもね、西之島をすごいおすすめしてくれてたんですよ、だから離島らしい旅ができるんじゃないかなと思って、すっごい楽しみにしてます。まぶしい。はい、上陸。西之島上陸着いたね。ここも離島感がありますね、だいぶ。そうだね。ね、このね、西之島には摩天崖っていうすごいね、断崖絶壁のね、崖があって、さっき崖いっぱい見てるんだけど、その中でもさらにこの摩天崖はやっぱすごいらしいのね。ただ上から見るだけじゃなくて、船の上からも見れるんですよ。なるほど。そう、観光船があるんだけど、それに乗りたくてさ。で、今、港でチケット買えるかと思って聞いたら、浦河港っていうところで観光船のチケット販売してるんだって。で、観光船もその浦河から出るんだって。今からね、早速その浦河に行って観光船のチケットをね、手に入れたいと思います、この西之島はね、広さ的に言うと隠岐之島に次いで大きいの、だからチブリと昨日まで行った中之島に比べると多分西之島の方が大きいと思う。なるほど。そうだから、やっぱり車があった方が便利かもしれないね、この西之島はね。ここも結構離島感あるな。本当だね。そうだね。5時15分の船が隠岐之島行きの最終の船なので、その船に乗って隠岐之島に行きたいと思ってます。今まだ10時なので、結構がっつりね、楽しめそうな感じですね。どういうルートで行こうかな。うわー、すごいな。うわー、綺麗だね。でも言うて小さい島だよね。そうね。だって別府港から浦河港まで10分だもんね。離島は移動が楽でいいよ。そうだね。車持ってきてよかったよね。よかった。観光船切符売り場で書いてあったよね。書いてあった。浦河港到着。観光船のチケット1時からのやつ予約できました。今日土曜日なんですけどね、普通に予約できたんでよかったです。そんなにね、混んでる感じもしなかった。そうだね、それまでね、まだ3時間ぐらいあるんで、西之島どんどん観光していきたいと思います、ここイカ寄せの浜。西之島のね、イカはね、名物らしいよ。かわいい。真っ黒じゃない？うん、真っ黒。この間いた牛よりちょっと黒いよね。うん。めっちゃ見てるよ、あっちの子も。かわいい。めっちゃ高いところ。すごいね。登ったね。なんかさ、この蜂みたいなのがめちゃくちゃいいんだよね。怖い。やばい。クマバチ。さっきからもう何十匹、ほら。嘘、ほんとだ。何十匹もいる。鬼前展望所ついて、めっちゃ行きたいんですけど、すんごい大量に蜂がいるんですよ。蜂がちょっといすぎ。クマバチっていうの、太った蜂がもう車の周りに10匹以上いて。何十匹もいる。そう、まあもうここ道中上がってくる時からね、異常なほど蜂が、異常なほどいる。そう、蜂が嫌だということで帰ります。ほら、見えるかな。動画じゃあんま伝わらないんだよね、この蜂の量。うわ、あ、でもめっちゃ綺麗。うわ、綺麗。うわ、蜂だ。綺麗。まあまあ、もう一個展望所あるから、そっちから島の様子を見ようよ。
うわ、現れたね。あら、うわ、奥にもおる。奥にもおるよ。鬼といるよ。牛さん。どいてくれい。お、ありがとう。ありがとう。ありがとう。もう一頭いるよ。こっち見てるよ、めちゃくちゃ。あー、かわいい。ありがとう。はい、着いた。さっきの場所から10分ぐらいだったね。でもまあ、さっきよりクマバチ少ない気する、なんとなく。全然少ないよ。ね。うん。綺麗だわ。綺麗。うん。あそこに船があるのよ。うん。後から後で乗る船が。あれだよね、多分ね。あそこのなんかあのあれすごいね。穴がドゴーンって開いてるの。あそこの中船通るよ。マジ？うん。綺麗だね。絶景だよね。マジで絶景すぎる。うん、気持ちいい。あそこにたくさんいる。可愛いよね。自分の車で沖諸島に来る人マジで覚悟した方がいい。超うんちつくから。うちの車今牛のうんちまみれよ、うん、本当にタイヤがもうマジでうんちだらけ。洗車即したいね。もう本当今すぐ洗いたいって、うん、毎日思ってる。しょうがないんだけどね。そうで自分のね、あのお気に入りの車で来るときはうんちまみれになることを覚悟して来た方がいいよ。はい、うんこ。はい、うんこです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 。すいません、うんこついたんですけど、あなたたちのうんこついてるんですけど。かわいい、かわいい帽子。やばい、何回見ても飽きないな。あ、うんてぃ、はい、うんてぃ、うんてぃ、うんてぃ、これ、これもこれもうんてぃ、はい、うんてぃです。まあまあ、最近のうんてぃ。最近のうんてぃ、ニューうんてぃ。ニューうんてぃ。ほかほか。ほかほかうんてぃ。出来たてうんてぃ。はい、うんてぃ。はい、うんてぃ、はい。あ、あ、馬だ、馬。わ、待って。かわいい。かわいい。馬だ。大好きな馬、お馬さんが現れました。あ、気づいた。うわー、すごいいっぱいいる。ちょっと待って、これ車通れないや。どうしよう。やばい、微動だにし。うわ、めっちゃいる。うわ、めっちゃいる。かわいい。あ、でもちょっとずつこうやって押していけばいいんじゃない。なんかさ、絶対さ、気づいてんのにさ、見て見ぬふりしてない。なんか、お前ら、絶対気づいてるだろ、その感じ。なんか、こいつとかさ、絶対見えてんのにさ。おい、ふざけんなよ。おい、気づいてるだろ、お前ら。おかしいよな、そんな急停止すんの。なんでこんな一歩動かない。マジで一歩動かないやん。おい、牛だったらあっさり動くぞ。どうするどうする、牛が、馬が。普通ガチで、ガチで今、一歩も動いてくんないから。動く気ゼロ馬がいっぱいいるんだけど。なんかさ、このさ、停止の仕方が腹立つよね、なんか。さっきまで動いてただろ。おい、お前ら。絶対気づいてるだろ。あ、あ、向こうからも来た。向こうからも。向こうからも来た。地元の人がどうするか見るか。あ、動いた、動いた。あ、あ、あ、おお、なるほど。そうやってやっていいんだ。あー、すごい。あんたらがやったら蹴られるよ。あ、そうなんだ。あ、やっぱ観光客はやっちゃいけないんだね。すごい、でも。すごい、ありがたい。あのおじさんが現れんかったら、ちょっと ずーっとここに。すいません、ありがとうございます。さすが、すごい、すごい、よけた、よけた。よかった、ありがとう。かわいい、かわいいね。うん、来た。え、これ摩天街？展望所まで 200m だって。あ、歩くのね、自分で歩くんだ。あ、でもすごいな、ここからの景色。うわ、あ、すごい、すごい、楽しみ。片足伸ばしてるのめっちゃ可愛くない？うんていっていっぱいあるね。
うんてっていっぱいあるから足元見て歩かないと踏んじゃうね。危ないね。うわちょっとえぐいね。気をつけようね、ニーヤ。すごい気持ちいい。すごいな、ここ、ね、本当。日本じゃないみたいな、もはや。本当だね。うん。うわぁ。かわいい。かわいい。なんかさ、この抹茶色の毛が、やばいね。グリーンに映えるよね。うん。やばい。かわいい。夫婦や。かわいすぎる。いい足してますね。結構すごいね。うん。バキバキやん。ねえ。結構浮いて。どんどん近づいてくる。怖い。来たよね、今こっちに。うん、わあ気持ちいい。そう、風も少なくて穏やかでいいね。やばい。うわあ。やばい。すげえ。すげえな。すごい。うわあ。すごい。え？綺麗。ちょっとレベル違うわ。うわ、この崖はすごいね。てか直角具合がすごい。うん、そうそう本当に。うわあ、すごいえぐい。うわ、後であそこの海を行くんだよ、船で。すごくない？めっちゃ楽しみじゃない？すごい。すごい。断崖絶壁とはまさにこのこと。本当にすごいわ。90度だよ。うん。日本じゃないみたいだね。本当に規模感がやばい。海外みたい。本当はね、多分もうちょい先のもう崖の上ぐらいまで行けたんだと思うんだけど、ちょっと時間配分ミスってもう船の時間になっちゃったから行きます。すんごいね、その船揺れるんだって。ターミナルの人に言うとこうやって乗り物酔いの薬くれるので、私たちはね2人分もらってきました。さあさあ観光船乗るぜ。楽しみだね。楽しみ。観光船乗り場、はい、左がメインになるので、はい、左側もう前でも後ろでも船乗りました。え、1時間半ぐらい。そう、結構あるんよ。結構長いよね。ね。わー、来た。観光船のお客様、こんにちは。うわ、ここ通るんだ。
海外通天橋明け暮れの岩屋、これらは国が三景とも呼ばれておりまして、その一つがこの左側摩天街になっております。摩天街自体を生かすのが特徴でございます。日本各地断崖はございます。断崖の名所ございますが、その断崖の上には、ね、高い山があるのでございます。これ摩天街はその山の中央に真っ二つに切って捨てたようになっているのが特徴でございます。この崖はすごいな。私の方で見がなければこの観光船が通り抜けできるようなものになっております、ですね、左側穴が見えておりますが、こちらから入りまして、このちょっと本日はですね、もう中に入りますとここに住むような形になりますので、入らずにですね、通り抜けできませんので、外からご覧いただいて進んでいきたいと思います。これから通天橋の方をご覧いただきますが、この通天橋もですね、昔は観光船の通り抜けのできるものだったそうでございます。今でも落石は続いておりまして、いつかは必ず通天橋は崩れると言われております。ちょっと左側ですね、通天橋をご覧いただきたいと思います。うわーすごい、うわーすごい、マジ綺麗、ね、多少うねりは入っておりますが入れそうですので、これから入ってみたいと思います。してきております。あそこに入るって、入る際多少水がかかる可能性もありますので、ご注意いただけたらと思います。怖い。では、うわあ、すごい、うわ、なっております。すごい。また入り口から入って200メートルが暗く出て、それがバックです。アトラクション感半端ないわ本当だね。ね、なんかディズニーどのアトラクションより迫力あるすごい。いや、すごかったね。すごい、想像以上だったわ。これさ、一人3000円、相当すごくない？すごいよね。安いよね。1時間半たっぷりだったよ。そう、やっぱあの崖を真下から見るってなかなかないじゃん。楽しかった。迫力だった。すごい、これ乗った方がいい、マジで。ただ超怖い。結構揺れたね。そう、今日は波が高かったんだって。だからすっごい揺れました。波が少ない時はあのもっとね、洞窟の中とか入ってくれるんだって。3カ所ぐらいあったよ、入ってくれるスポットが。あれは絶対乗ったら満足できると思う。ちょっとお腹空いたんで、ただ今日夜ね、あの沖ノ島でご飯予約してるんですよ、居酒屋。あんまお腹いっぱいにしたくないから、ちょっと軽く食べ行きたいと思います。深寄せの浜、イカが寄ってくるんだね。見えんのかな、イカ。うわ、透き通ってる、綺麗。お弁当あんまり残ってなかった。うん、けどおにぎりとか買えたんで、あそこに座って食べます。鶏ささみ天とおにぎり弁当と追加おにぎりです。いいね、こんなのも。いいねね、気持ちいいね。うん、あ、いいわ。美味しい？シンプルだな。よかった、うん、うまい。うん、美味しい。うまいよね、うん、めっちゃ素朴で美味しい。うん、いや最高やな。透明度やばない、うん、やばいやばい、うん、めっちゃ綺麗ここの海ね。フェリーの時間までまだちょっと時間があるので、このカフェで作業したいと思います。うわ、かわいい。
に戻ってきました。最後の島、沖ノ島到着。よいしょ。ここはもう都会らしい。うそうだよね。うわ、だってもうすごいよ。沖ビューポートホテル、ポートホテル、こんなん今までなかったもんね。都会だって。おお、すごい大きい建物とかも普通にあるね。西ノ島からだいたい1時間ぐらいで到着しました。このねフェリーはね1万円ちょいしたね。あ、高っ、うん、そんなにしたんだ。2人で今日で4泊目なんですけど、沖来て。今までずっと車中泊とかキャンプで乗り越えてきたんですが、今日はちょっと沖でお酒を飲みたいと思っていて、宿を取りました。沖諸島で初めてね、宿に泊まります。もう港のすぐそばだからね、もう港降りてすぐ着くと思います。沖プラザホテル。今日はさっきのあのプラザホテルではなくて、あのプラザホテルが運営するこのねゲストハウスに宿泊します。割と新しくできたゲストハウスなんで、とっても綺麗です。プラザホテルからはね徒歩5分ぐらい離れてて、駐車場もないので、まあちょっと不便さはあるんだけど、めちゃくちゃ安いんですよここで。めっちゃ綺麗、新築の匂いするね。うわ、共用ですがキッチンがあります。めっちゃ綺麗だね。こういうスペースもあったり、わあすごい、キッチンめちゃくちゃ綺麗じゃん。電子レンジとかケトルとかもあるしね。共用の洗面所もすごい綺麗です。共用のお風呂、ちっちゃ、ちっちゃー。シャワー室もあって、トイレも共用なんだよね。そうそうそう。わあ洗濯機もある。しかもこれ無料じゃん。使えそうじゃない。使えるね、家庭用洗濯機。よし、めっちゃいい。あ、いい。全然いいよ。全然いいでしょ。うわあ、綺麗。ベッドだ。畳でベッドが2個置いてある。テレビもちゃんとあるし、部屋にケトルもあるね。で、ここにしかも自分用の洗面台がある。冷蔵庫もあるよ。冷蔵庫もあるね。もうビジホじゃん、これ。私がこのホテルを選んだ一番の理由は、お風呂とご飯。朝食ついてるんだけど、朝ごはんはあのプラザホテルで食べれるし、お風呂も入れるの。すごいね。すごくない？もう本当に寝る時だけここなんだけど、お値段がもう本当全然違うのよ。違うよね。うん。で、これがいいなと思って。いいね。で、夜ごはんはさ、食べ行けばいいから、沖はいっぱいあるから。この宿本当おすすめだなと思って。やるね。やるでしょ。超安かったら。2人で1万1000円。安いよね。プラザホテルとかも1万円ぐらいするけど、ここは1人5500円で朝食付きで泊まれるのよ。しかもその朝食はプラザホテルの朝食だから。ありがとうございます。これしかないなと思って。嬉しい。沖諸島来て初めての外飲み。本当だよね。やばい、嬉しい。これはめっちゃ嬉しいわ。ね、いや、お疲れ、とりあえず運転とかもろもろお疲れ様でした。結構疲れたでしょ。毎回さ、結構早起き遅寝が続いてて。そうだね、結構疲労が来てる。そう、編集しながらの。そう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 、怒涛の4泊5日だったから。大雨とかもあったしね。そう、とりあえずじゃあ今日は楽しみましょう。お疲れ。やばい、やばい、めっちゃ美味しい。うまい。このお店はお寿司屋さんなんだけど、視聴者さんからおすすめが来てて、そう、すっごい美味しそうだったから予約しました、うん、はい、もう満席だね。満席です、うん、そんなに大きくないしね、お店もね。コースが3000円からあって、うん、今日はその4500円のコースをもうすでに予約しております。そう、噂ではね、3000円でもね、もう信じられないボリュームのね、3000円とは思えないぐらいのねコースらしいよ。なんか単品で頼むよりもだいぶお得なセットなんだよね。お得なんだって。そうって聞いたのでコースにしました、うん、ホテルも取ってるし最高。今日はこの後風呂入って寝る。ご褒美デーだな。やば、おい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 、卓上で串カツあげるんだ。やば、最高やん。揚げたてだ。福井さんのキャンプ以来だね。じゃんけんでさ、勝ち勝った方からさ、取ってかね。いいよ。いくよ。こんな感じなのよ、串カツが、うん、で、12種類入ってて、うん、同じものは一つもないわけ、うん、
ならもうこれはもうじゃんけんで、うん、勝った方から選んでこう。いいよ。ここにある時点で確実に何か分かるものあるじゃん。あるある。最初はグッチキっぽい。でもマジで勝ちたい。最初はグッチキっぽい。最悪だ。はい、もううわぁ、いただきます。絶対それ腹立つ。俺もそれ狙ってた。何が何だか分からない中からいくとんな。何だと思って。肉っぽくない。なんか肉っぽくない。何を狙ってやってんの。牛チーズ。あ、じゃあちょっとぽい、ちょっとぽい。ちょっと待って、一人一個来ました。これ沖の貝。うわー、うわー、すごい。これサザエ、なんだろう、サザエっぽいよね。サザエ。これ豪華すぎん。やばいね。うわー、美味しそう。おい、絶対うまいやつやめろ。やった、やった、マジで嬉しい。じゃあエビちゃんいただきます。これかな、ソース。あ、タルタルかな。それが牛チーズなのかどうか気になるな。それによって今後の出方変わるんだよな、うち。うまい。牛チーズや。うわー、取られた。うめえ。うまっ。いやー、すいません。お前エビ食べれんかったの、ハズレだに。この店で一番うまいの。牛チーズ。串カツ。こんな海鮮重視の。うん。最初はグッズキっぽい。カマンベール。すいません。うわー、これ絶対トロじゃない。トロっぽいね。これすごい。マジでかいよね。超でかい。もう切れてるもん。沖諸島の牡蠣すごない。すごい。うん。やばい。おいしい。うますぎる。そう。やっぱさ、本当にさ、嫌な牡蠣の臭みが全くないんよ。どうすか、どうすか。おいしい。ちょっとやばない。うん。めっちゃうま。やばいよね。ちょっと。そう、やばい。そう、めっちゃおいしいよ。うわ。美味しいよね。酒、酒進む。これいい酒屋だわ。うん、どうぞ。うん、めっちゃ美味しいね。口うまない。うん、あ、最高のやつだ。美味しい。待って、お寿司来ました。これで一人分、もう一個同じやつが来るんだって、うん、海にイクラ乗ってるよ、アナゴもあるし、なんかもう大トロみたいなトロが乗ってる、うん、安いな。うまい。お値段以上だね、うん、これ買えていい？大トロ。あ、いい。最初からね。いい、もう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 いいよね。これ手前から食べてくるから。そんなない。いいよね。もうないの、そんなの。いきなり大トロいくよ。うん、贅沢すぎる。いただきます。今日食べたものの中で一番うまいのこれです。嘘。串カツや刺身含めやばい。マジでよかったね。めっちゃうまい。そうしよう。うまっ。すごくない。甘い。うん、甘いのよ、うん。好きなもんから食べていい。好きなもんから行こう。アナゴ。いい。絶対最高の方です。爆睡だ今日。マノブは？マミ2秒。うん。ポリ1秒。ああ。眠いっしょ。うわ。早っ。